ドジャースのフリードマン編成本部長は3日、本拠地で取材に応じ、山本由伸投手をパドレスとの地区シリーズ第1戦5日、ドジャースタジアム登板に変更することを明らかにした。当初、チームはフラハティが第1戦、山本が第2戦に先発すると発表したが、急遽順番を入れ替えた。パドレスは第2戦、ダルビッシュ有投手の先発が予想され、投げ合いも期待されていた。フリードマン編成本部長は変更の理由について、第5戦までもつれた場合も、山本登板も選択肢に入れられると説明。第2戦先発だと、第5戦は中4日での登板となるが、チームは今季、山本を中4日で投げさせない方針を示している。ただ、この急な変更には疑問が残る。もともと、チームはポストシーズンの日程は把握していた中、山本を第2戦に指名していた。フラハティはシーズン終盤、球速が落ちていたとの指摘があり、何らかの異変が起きたか。フラハティが球速でなくなってて怪我疑惑が上がってきとる。フラハティの状態が思ったより上がってないのか、山本の状態が思ったより上がってるのかわかりませんが、ここ数日で予想外のシチュエーションになったのは確実でしょう。フラハティの球速の問題が疑問視され始めたのはかなり前だ。それに対し今調整するとなるとどれだけ上を信じ楽観視してもしきれない。ドジャース完全終了のお知らせ。俺はドジャースとパドレスは今回マスグローブがいなくなってよくて五分五分だと思っていたが、これを聞いて考えを改めた。なんか怖いこと言っててくさ。なんで今こんなこと言ってるんだ？みんな怪我じゃないから慌てるのをやめて。みんな落ち着いて。多分彼はメカニックの調整に適応しているだけだろう。プレイオフに向けてメカニックスを調整することはありません。怪我ではないことを祈ります。彼は100健康だと思います。速球のスピードを少し上げるためにちょっと調整してるだけ。確かに、日程決まってるのに変更するのはおかしいよな。フリードマンの言ってることは建前だろうな。相手先発が分かり変更した。フラハティの調子が良くない。山本の調子がいい。どれかな気がする。